ここからはですね、実際に車を見ながらノートオーラの魅力を見ていきたいと思います、はい、まずちょっとオーラの変更点を教えてください。まずですね、先ほども話ありましたけども、はい、3ナンバーと5ナンバーの違いがあります、うん、その部分というのはこのですね、このフェンダー部分ですね、リアもそうなんですけども、トレッドが広がってる、はい、トレッドが広がってます、はいはい、左右20ミリずつ広がってます。でもね、ミラーもは一緒でしょ。いや一緒ですね、はい、だから一緒ってことですよね。だからミラートップは一緒なんだけど、 その中に車体が入ってるから、はい、その部分を膨らまして、はい、トレッドを広げてる。そうですね、そう、はい、あとは、はい、タイヤはですね、17インチ の、 タイヤを履いておりますので、ホイールのノートのベースは、そうです、はい、16がベースになりますので、その部分でやっぱり走りも安定性だとかそういったところは高まっています。そして後ろ周りは、はい、もう基本的にはノートは黒い部分、樹脂部分が結構多いんですけども、はい、全てコアエロバンパーということで、車体色で、同色で、なんかまた後ろから見た感じとか全然違う感じに見えますけど ね、 ここのリアのコンビランプもですね、 LED で1本でこうつながっているというところで、はい、あとランプも LED で、流行りの世界のトレンドですね。おっしゃる通りですね、はい、流行りですよね、はい、フロント の、 目つきっていうんですかね、よく見ていただきたいんですけども、LED の、 4連ヘッドランプになってまして、すごくノートは一応ハロゲンが標準になっているので、ちょっと目が太いっていうかですね、なんですけども、オーラは細くなってますので、そこもだいぶ違うところだと思います。はい、坊主、ここですね、はい、見ていただいたところなんです。坊主、めちゃいい音でそう、ね、坊主のサウンドシステムをコンパクトカーとして初めて搭載しておりまして、8個スピーカー、まあ、ヘッドレストに2つずつスピーカー、ちょっと吉田さん座ってみて、8個、おお、音めっちゃいいでしょ、坊主だもん。どうですか、座った感じ、女性が。でも本当に深く座れるというか、ゆったりなんかこうふわーってした感じがありますよ寝ちゃダメだよ寝ません。あと今回はファブリックのシートなんですけれども、実はレザーシートをご用意ありまして、はい、プラス8万9000円ですかね、なんですけども、実はレザーシートの方が人気が あって、はい、さらにプラスで、だって付加価値を、レザーシートの方が高級感があるもん。でもなんかこのツイードっぽいのも、うん、そうですね、ツイードとこのシートも結構相性は、相性いいですよね、ファブリックのシートとの相性がいいかなと。液晶、音楽も、あ、坊主のサウンドが流れてまいりました。流れてますか、あ、いいですね、なんかこう全体、雨みたいに上からこう降ってくる感じの音がしますね。あ、ちょっと音を上げさせてください。おお、これで今どっちかというと前側から音が出てるんですね、はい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 、で、セットできまして、これでですね、こう、あ、え、それは何、あ、すごい、どんどんここが、後ろから今度スピーカーから出すのと、その音の出る、本当だ、出方が、ワイドに広がり方が、あ、これじゃないですか、うわ、すごい、後ろからなんか、こうすると前、音が、こうすると今前から、前から、はい、出てまして、なるほど、すごいね、次はこっちがワイドに、どんどん、あ、後ろになってた、はい、ここから聞こえる、この音の広がりがあります。でももちろん周りの音も聞こえるし、はい、おお、すごい、もう久々の正直言ってました日産のヒット作じゃないですか。まあ先代のノートもね人気あったしね、はいはい、例えばね今注文して納車ってどのようなんですか。そうですね、今各社さん、まあ、いろんなですね、半導体影響とかありますので、うん、ちょっとやっぱり選んでいただいたり2トンとかなってきますと、うん、まあやっぱり半年とかは、ね、半年だ、早くやんないと、はい、もうクリスマスになっちゃうよ。本当ですね。そうだよね。確かに。本当そうだよ。季節変わっちゃう。うん、本当だよね。ね。ちょっとね、窓閉めるとどうですか？いや、静か。だってエンジンの音しないもんね。意外と。ノリさん、はい、固めなんですかこれは。そうですね、ちょっと固めですね、はい、固めですね、やっぱり固めの方がいいですよね、はい、あ、ブレーキはあれですよね、回生ブレーキですね、回生ブレーキですね、回生ブレーキが、あと 0.15G までかかります。で、B モードっていうのを入れると 0.18G まで回生が強くなります、うんうん、最初回生ブレーキって慣れないと、はい、違和感があったけど、はい、一度これ覚えちゃうといいですよね。そうですね、やっぱりブレーキ踏む回数が圧倒的に減りますので、運転も楽になりますし、あとはカーブだとか、そういったところでの
操作性がすごく、はい、さっき以前テリーさん言っていただいたように、やっぱりなんか違和感があったんですよね。ちょっとカックンになったりとか。なんかありましたよね、以前ね。はい、それを今、その今までの電気制御技術、リーフから来るですね、うん、e-power とリーフから来る電気制御技術を、かなりプログラミングとして入れておりますので、相当マイルドに。最初のあのノートの時は、グーってエンブレムみたいにかかっちゃって、で、ブレーキランプもつかないでしょ。怖いよね、逆に。そう、だからノートの後ろを走ってるのは怖かった。これはね、割と自然、マイルド。いや、なんかちょっと欲しくなってきたな。いいんですよこれ。森さん、これいくらぐらいすんの？今これ乗っていただいてるお車が車両本体プラスナビゲーションと全てセットになって、あとディールオプションのフロアマットとかそういった必要最小限のものを今入れてるので、これで335万ぐらいの車なんですね。なんかでも大きさもちょうどいいから。そうだね、本当になんかなんていうのかな、ストレスがないですよね。いやでも本当にこの日産の e パワーって雪国でも使えるんですよ。本当の電気自動車って雪国は使えない。あ、そうなんですか。いやだってもうインフラが整ってないから。あ、そうかそうか。電池が終わったら雪国だと死んじゃうんですよ。渋滞だと。でもこの日産の e パワーってガソリンさえ補給すればずっと発電してくれるんで、発電して電気を起こしてるの。だから雪国でも使える。そうだよね、それがまあ e パワーのね、いいところですよ。いいところだよね。さあ、ノートオーラどうでした、うん、どうでした。いいよ、もうこのトルクからさ、もう加速感から走りがいい。これはいい。いいですか。これはいい。あとはウキウキ感だね、もう少し。例えばこれがペパーミントグリーンとか、なんか黄色とかね。ね、だからそれでなんかこのなんか、うん、パンケーキをさ、可愛い女の子と食べに行くとかって、で、なんていうかな、ホームランを狙ってないんですよ。あ、なるほどね。これちょっとやっぱね、ルイに出てやろうって感じがするんで、思いっきり太しいんだよ。なるほど、はい、その辺はどうなんですか。いや、若者向けっていうのは非常に大事だと思いますし、ね、そういうアクティブな方を向けてっていうのは、当然日産自動車としてもターゲットにしているところでありますので、うん、室内をもうちょっとこう、ワクワクドキドキするような楽しそうな室内に。中身すごくいいのに、なんかこう室内がさ、じいちゃんばあちゃん家に来たみたいな。本当ですか。ウキウキするのを見せないと、はい、そうだね、うん、そうそうそう。だって中身がとってもいいんだもん。だからこう室内もちゃんとね、若い子が、まあ、でもそれ全部マルシャに行ったって何の意味もないですけどね。でもちゃんとあの開発時にもう一緒にやってます。ありがとうございます。今日どうもありがとうございました。またこれぞに来てくださいね。日産自動車さんからプレゼントをいただいております。詳しくは番組のホームページ、またはツイッターをご覧ください。ブースチャンネルでは放送で使われなかった未公開映像も公開予定です。ぜひチャンネル登録お願いします。